皆さんこんにちは。私アジボのリョウと思います。今日は、ご紹介した料理がフンジョンヤンロウという名前で、フンジョンヤンロウというか蒸し料理なんですが、普通が豚肉を使ってるけど、今回が変わってラム肉を使ってます。フンジョンヤンロウの特徴はお米と一緒に料理すると、あと使ってるの野菜が乾燥してあるの野菜ですね。それでスパイスは足してマリネして漬け込んで、お米が炒めて、それで、ミキサーかけて粉にして、お肉混ぜて、蒸しする。結構料理の方は手間はかかりますんで、皆さんが美味しいいただくだけじゃなくて、料理作るの楽しみしてください。ぜひ皆さん美味しく楽しくでくださいね。